おはよう、ガンマ。と言っても、もうお昼よね。まさか本当に一日丸々観察してたなんて。観察は、すべての基本。観察することから、すべてが始まる。この竜について知るには、観察する必要がある。捕まえて持って帰りたい。気持ちはわかるけど、私たちだけじゃちょっと難しいわね。七影全員でかかればいけそうだけど、この竜を運ぶための事前準備や実際の搬送作業の方が倒すよりも大変な作業になりそう。細胞を採取して培養とか、そういう高レベルの危険を伴う実験はそもそもアルファ様の許可が必要でしょ。ただでさえあなたのモンスター実験でアレクサンドリアは時々大変なことになるんですから。ち、ちとか言わない。それにしても動かないわね、この竜。うん、動かない。一晩中動かなかった。いつ寝てるのかわからないけど、目を開けた状態でいつも寝てる可能性もある。食事は何かを反芻してた。お腹の中に何日分も溜め込んでおけるらしい。それなら狩りのために動く日もあるのかしら。それはもっと長い期間観察しないとわからない。ガンマの方はどうだった？ええ、石油の掘削作業に適した広さのある平地を近くの森の中に見つけられたわ。だけどその広場の地中深くから石油を掘り当てることができるかどうかは、イータに教えられた通り油が染み出していたりとかガスが発生しているかとか確かめてはみたけど。わからなかった。マスターの影の英知によれば、条件に適した場所を掘っても石油が出てくる確率100分の1くらいらしい。たとえデルタを連れてきて匂いを嗅がせても、試行回数増やせるだけで発見の決め手にはならない。掘削にかかる費用と手間、それに時間を考えると、まるで雲をつかむような途方もない話だけど、大きな夢がある。研究中の蒸留技術を利用して生成するガソリン、灯油の流通によるエネルギー革命、そのゲームチェンジに伴う交通網のさらなる発達に、道路整備などの関連開発事業の拡大、主様を石油王にできればガーデンの財政も三つ星の経営も別次元のステージに突入するわ。それはもう分かってるから、とりあえずその森の広場に案内して。少しお反応しなさいよ。とりあえず夕方まで待ちましょう。人目がないに越したことはありませんから。広場はこの先よ。もうすぐ道が開けて。お、誰かいる。隠れて。え、隠れるの？いいから、この草むらから様子を伺うわよ。うん。ざっと見ても20人以上。こんな辺境にあんな大勢で、何もないわけがないでしょ？それは、言われてみればその通り。ガンマ、よく気がついて偉い。静かに。イータが気にしなさすぎなのよ。あの特徴的な鎧は、まさか。
今度こそ逃すな。包囲網を敷け。知ってるの、ガンマ。ええ、あの左腕部分が特徴的な鎧。あの男はおそらくベガルタ七部剣の一人、セルゲイ・ゴーマン。ベガルタ七部剣。七部剣の名をかけての決闘に勝利して、その座を相手の命と共に勝ち取った強者。その体験の腕は七部剣筆頭をもしのいでいるかもしれない、そんな風に噂されている体験の使い手よ。ガンマ、詳しい。帝国に行くのだからこのくらいは事前に調べていて当然でしょ。あ、もう一人の方の右足。あれは、あ、悪魔つきの症状。もしかして駆られそうになってる。だとしたら早く助けないと。待って、ガンマ。どうして？こんな辺境に大勢でいる理由がある。ガンマ、自分でそう言った。それはそうだけど。だから聞き耳を立てて探る。話を聞く？この距離でどうやって？ホリホリ。なるほど、地中にスライムを這わせて音を探るのね。で、これで音が聞こえるの？そして先端をこう。このような辺境まで落ち延びようとは、ケイにあってはご苦労なことだな。しっかり聞こえる。マスターの影の英知、電話の知識の応用。本物の電話も早く作りたい。悪魔つきは教団へと引き渡すもの。そして K の家はその貴族としての義務を怠った。だからとて、ヘルツォーク家はディアボロス教団に連なる貴族として帝国の情勢の安定を担う義務を与えられていたのだぞ。悪魔つきとなった私を排除するよりも先に、どうして通して我が一族を粛清するなど。それ私がいなくなってもディアボロス教団にとってヘルツォーク家の所持している領地と財産はもちろん、貴族としての権力の利用価値に変わりはないはず。それをなぜ何代にもわたってこの帝国で積み重ねてきた基盤の全てを、おのずから無に帰すような真似を教団が。ふん、未だに自身の立場を分かっていないのだな、ケイは。情勢の安定などという安寧に浸っていただけのことはある。ケイが悪魔つきなどになり下がった以上は、その一族老頭を根絶やしにするのは当然のこととして、悪魔つきになったチルドレンの政治基盤など、俺がこの帝国で覇を唱えるにあたって何の役に立とうか。それではヘルツォーク家の粛清は円卓会議の決定ではないということなのか。 K は一体誰の差し金でこんな。はっ、この後に及んでもご立派な忠誠心の現れか。所詮はチルドレンに過ぎん。いかにも御用聞き女の K らしい戯言よ。なんだと、 K も私と同じチルドレンであろうに。許せ、決して許してなるものか。許しを欲しているなどと誰が言った。その女は腐り果てても七部剣のやり使いだ。間合いを図り、動きを鈍らせつつ、視界に乏しい右目の方から仕掛けろ。死にたいものから前に出てくるがいい。ちょっとちょっと、これって教団幹部の仲間割れ？しかもあのエルフの方のベガルタ七部剣、ヘルツォーク家と言っていたし、槍の使い手だから、多分七部剣のカレン・フォン・ヘルツォーク。つまり
セルゲイもカレンもベガルタ七部剣でありながら、どちらもディアボロス教団の幹部ということなの？円卓会議チルドレン、どういう意味なんだろう。ちょっと興味出てきた。チルドレンファースト流瀬のカレン、その名も地に落ちたものよ。 K のご自慢の槍さばき、まるで刀師だな。兵たちを退ける程度にはまだ健在ではあるようだが、おれ、これ以上の無様な抵抗は無意味だぞ。兵ほどの使い手ならばもうとっくに分かっているのだろう。 K の槍の腕ではこの俺を刀剣乱舞セルゲイを貫けんとな。前に入られその右目をえぐられたこと、まだ記憶に新しかろうが。右足を病み、右目を失ってもなおくじけぬ K のその闘志に対しては素直な称賛の意を表そう。だが無駄なあがきは文字通りの無駄なあがきだ。己の運命と無力を食いて死ね。あのカレンさんを助けるわよ、ピーター。助けるの？ええ、助けますとも。彼女は悪魔付きですから。シャドウガーデンは、主様はたとえどのような相手であっても悪魔付きを見捨てることはいたしません。何ですか？私何もおかしいことは言っていませんよ。わかった、捕獲手伝う。それじゃあ早速って捕獲？仮に治癒した後に教団の手先として歯向かうようなら、実験台にする許可出るかも。竜は難しくても敵の悪魔付きは連れて帰れる。ちょっとイーター、そういう下心丸出して助けようとするなんて。助けるとは言ってない、捕獲すると言ってる。結果的にやることは同じ。同じなのはあなたの欲望が全開なところでしょ。それにガンマだってただ助けたいってだけじゃないよね。あの悪魔付きはディアボロス教団のいろいろなことに詳しそう。だから助けて情報を得たい。そうだよね。違わないけど違います。つまり違うけど違わない。ガンマ計算だか。そういう言い方意地が悪いですよ。まるで私がガーデンの利益に対する打算だけで動いているみたいじゃないですか。そうじゃない。あのねあの悪魔付きを実験台にするときは予算増やしてね。とにかく助太刀です。乱入しますよ、イータ。はーい。悪魔付きというのは不思議なものだな。発症した部位を切り飛ばすように切断しても肉腫が瞬時に盛り上がってまた症状が現れる。はあはあはあ、まさに呪いよ。呪い呼ばわり、何も知らないのか。何も知らないだと？まさか知っているとも。雫のことも、それがどのように作られるのかもな。何？だが知っているということと
円卓のおこぼれに預かるかどうかは別の話だ。貴様はやはり教団に対して。そこまでよ。誰だ。影に潜む影を狩る者、シャドウガール。